こんにちは、ナホです。パワープルアプリやっていきます。今回はスーパーアヘヘンデッキいきましょう。神高、神楽坂、ルシファー、友沢、野球マン、そしてエレキとやる気効果を積んだデッキですね。僕がいっちゃん大好きなやつです。さあ行きましょう。で、今回都合で8月2週から始めてみます。この大英のもしくはバンプ高校のシートを引き出すための厳選ですね。で、いろいろやりまして、まあこれか、あとは得意練習率アップのシートが非常に重要かなというところで、まあアヘ編をやるときはおそらくこの2つをちょっと厳選しといた方がいいかなという感じですね。これで初期評価が9上がるわけですからね、自己紹介で。で、踏むと11上がるわけですからね、相当変わりますね。友沢かな。で、まあスタミナの体力消費が減るので、精度のシートはね、まあ、スタミナ中心にというところですね。で、練習回数を増やすことで、まあ評価ですね、結局それがより早いタックにつながるので、そういったところを注意していきたいですね。やっぱカズエンドさんとのこう新チャンネルを経てから、こうやっぱりもう少しこういう解説的なところ、皆さんからのコメントでも、あ、解説分かりやすいでしたとか、本当にたくさんのコメントをいただいたので、まあ、そういうのも余裕があるときはできるだけ入れていきたいなというところでございますね。さすがに3人こっち、2対1だったらスタミナ行きたいですけど、3人ですからね。そしてナイスタイミングの友沢、可愛くてめっちゃタップしちゃう。はい、素晴らしき友沢。イベントが走ったこともいいことですね。どんぐらいいけるかな。で、そこそこ試行回数をこなしていて、確かに僕のバンプ1万5000点ですね。1万5700ぐらい。あれぐらいのポテンシャルはあるなという感じはしてます。ありがたい。友沢が結構早いね。もう行ってるんじゃないか、友沢。あ、行ってますね。球速とスタミナで迷いますが、まあ、スタミナですね。結局、そのシートの完了は目指す必要ないので、一番初めのシートとかね、特に。で、こういう上手いやつも生まれてくると、セクション1からね。スカウト評価びっくりですね。そして、神楽坂。で、メカニクス産業のシートは今回不要です。まあ、あってもなくてもどっちでもって感じですね。どうすっかな。うん、休みかな。結構ちまちま体力を削ってくるので、そのシナリオのイベントでね、いやらしさはありますね、ちょっとした。ね、僕いちいち細かくは覚えていないので、ほんと感覚的に10月だなとか、そういう感じの覚え方をしてるので、それはメモって、まあ、どこでこう体力をどれぐらい維持していなきゃいけないのかっていうのは把握しておきたいですね。まあ水木がいいかな。これ結構有能ですよね。守備、コントロール、変化球、これが体力消費減るので、まあ序盤に来ると、序盤に引けていると結構味方の評価だとか練習がはかどりますね。神楽坂、まあまあルシですね。これで大体いったかな。ルシファーがもう一押しぐらい。うん、タック重ならん。これだったらもうみんな行ってるし、そろそろ激闘のシートに交換してもいいかもしれないですね。ま、セクイチは何も起きず。さ、行きましょう。もう本当にね、結構な回数をこなしてようやく大きい点数が出るかなっていう感じはしますね。まあワンプもそうでしたけど、結構ね、なかなかこうバチッとハマるっていうのはそんな回数ないかなと思ってます。ただ安定感、まあある程度の点数を出すっていう安定感の話をすれば、バンプ高校よりこっちの方が出ますねと思います。バンプ高校よりは僕は可能性を感じます。やっぱ得意練習率アップのシートがかなり強いので、結構集まり方が違いますね。
変化球を待ってるわけですからね。あのミミッチ点数54とかは正直気にする必要ないと思います。まあ体力マックスで本当にこうやることがないときは行ってもいいかなという印象ですね。で、栄養ドリンクで最大値を上げます。ルシファーの評価がいってなかったり体力が減っているときは上と相談って感じですね。ありがたき幸せ。あー黒金もあるけどね、3人だからね。得意練習率は変えてもいいけどな、これぐらいだったら。また行きましょう。 OK。で、効率が少しだけアップして100点ぐらいアップしますね、変化球のところが。で、神楽。OK。3人で450入るんで、結構大きいっすよね。そして、葵ちゃんのテーマ、大きい。ここと友沢のテーマはかなり大きいので、僕はこの2人は、まあ必須クラスかなと思いますね。OK、400。でもこれをしたくて僕はエレキ、そして神高をなんとか、やっぱやる気効果が何においても強いですねと思います僕は。もうずっと僕はやる気信者言ってますけど、やっぱやる気組を重ねるっていうのはちょっと恐ろしい強さがありますね。で、通常だとダンジョンのテーマとかは使い道がたくさんあるんですけど、今回に関してはそんなにないですね。で、結構この試行回数を重ねたので、まあ大体こう、名教高校ってどんな高校ってのも分かってきたかなと思います。その辺も皆さんに、まあ別の動画とかでお話できるかなというところですね。で、葵ちゃんと神高はね、このね、コンボがね、きつい。ほんとこれの出どころによっては結構ダメージを食らう時があるので、こういう感じでね、 15% と。まあでもこれはさすがにいきますね。3人以上来たら人をまず勝負でいいと思います。まあその怪我率のパーセンテージもよりますけど。で、そのシート、楽譜だけの話をすれば、あとは、この高校の伊能くんの名教高校のシートも結構有能なので、前辺にいれば入れてあげたいですね、させるところに。まあ、神楽坂とかとチェンジがありかなと思います。で、技術は正直、友沢一人、でもなんとかはな、まあ、神楽坂いたら安心ですけど、まあ、一人でもなんとかなったりはするので、結構技術くれるんだよ、この高校。あとは精神ポイントに関しても同様のことが言えますね。結構くれる。うーい、よい。990入った。ははははは。強すぎるわ。あ、どこで使えばいいんだろう。で、ひたすらに僕は全方向をね、できるだけ伸ばしたいっていうのがあるので、エレキも連れてきたいって話ですね。999、やべえな。ちょっとうまく使い切りたいですけど、ちょっと難しいかな。パームスライダーとかいけない？どうやろう。まあいっか、これで16勝ち運とかちょうど16。4タック強すぎー。はーい。うん、メカニックスよりは強いね。変化っていう意味では。タクモでいきます。で、今までこう、大凶でやる気下がったりするので、敬遠してたんですけど、なんか、体力の回復が、中途半端な時あるんですよね。普通に家で休むと。それが怖くて、まあ、行ってますね。ダブルタック174、強い。もうカーブ行きましたね、7まで。4球種取ってる割に。結構他の球種を取っていくごとに、既存の球種の変化球ポイント、まあ上げるのにもかなりポイントが必要になってくるんで、きついんですけど、5球種覚えるのも。
ただやっぱり夢は追いかけたいですね、5球種。これ体力微妙になるからね。で基本的には3タック以上踏んでいく立ち回りがいいかなと思います。その2タックぐらいだと強いんですけど、次練習踏めない時とかはその次にでかいタックが来るかもしれないので、シングルはまず踏まない、2タック以上は、2タックはこうケースバイケース、3タック以上は踏んでいく感じの立ち回りですね。でそうだなと、まあいっかっていう感じで精神を踏みます。火つけてもいいかな。あーちょい減らされましたね体力。まあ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 、これかんでもいいかな。ちょっと技術が心もとないっすね。まあそういった意味で神楽坂も刺しとくとこう安定感は出ますね。友沢一人で十分過剰。おお、5100やべえな、5100やべえな。セクサン終わりかな、セクサン終わりですかね。これはすごいなと、ちょっと期待ですね。セクション最後にね、1万点いけんぞこれ、下手したら。あー帝王2つか、悪くないんですけどね、悪くないんだけども、シートの、おーい、シートの質としてはそんなに悪くはないんですけど、まあちょっと違うんですよね。すでにすごいんだけど。17いったれー。もうとにかく勝負ですね。本当にこう体力に関してはなかなか辛いところは多いんですけど、まあ勝負していかないと伸びないですね点数が。よかった。あ、いいっすね3タック。ちょっとやる気が1個落ちてるのがまあしゃあないっすね。この辺は調整できない時あるんでね、やっぱり。なんで常にやる気はもうこのデッキ組んでると特に必要なんで、マックスで維持してたいっすね。なんで遊びましょうと。もちろん体力を戻しておくってのも大事なんですけど、やる気で相当変わるんでポイント、このデッキは特に。なんで葵ちゃん50にしたかったんだけどな、僕ちょっと寝落ちしてしまって実は起きたら1050位とかでした。すごいショックだった、 PSR もらえなくて。葵は結構野球マンは PSR 欲しかったんですけど、ね、影響に戻ってきた。ダブルタック。野球マン行きましょう。野球マンの、いやー強いなーこれ。葵ガチ育成で入れてもいいレベルですか、こんだけ強いんだな。ちょっとなんかだからいつもとは違ったような構成をここでは必要になるのかなと。で虹谷が結構扱い難しくて、ニコ持ち得意練習って、まあ、果たしてこう急速に偏るのか変化に偏るのかっていうのが今のところあんまり検証ができていなくて、なんとも難しいとこですよね。ただ筋力はやっぱ足りなくなるので、どっか、おおやば、1500点入るんだが、1500点入るんだがこの時点でとんでもないぞ。これは何かが来ております。ワクワクしかない。どうすか、そうっすね。
難しいな。52、うまく処理したいですね、できたら。んー、でもスライダーまだコツもらってないしな。ヒレ取って14、なんだろう、内角とか。12、あー取れんな。低めが欲しいけど、まあいいでしょ。やばすぎんなこれ。うん、まあこんなもんっすね。はい、強すぎた。ありがたい。ただ変化球ポイント入らない。うん、ここまでこう安定したでかいタックを連続で踏んでいくっていうのはバンプ高校にはないので、やっぱりその刺激がこう切れてしまうっていうのが非常に大きいところあるんでね。まあ、安定感で言えばこっちっすね。まあ、刺激がハマった時の爆発力は半端ないですけどね。999か。ちょっと技術足らんな。そしてやっぱ。ああ、シングルね。じゃあ行く必要はないと。どうすかな。まあ、これでいいでしょ。結構4球種マックスぐらいだったら盆栽でも結構楽々はいけるんですけど、5球種をこう追い求めていくとかなり辛いところはありますね。もう精神いいだろ。野球マンのテーマが終わりそうだ。終わったら尻すぼみする可能性は大ですね。あーシングルかー。まあ技術もらえるからどうしようかなとも思うけど、やっぱダメ。これは我慢、我慢が大事です。うんうんうん、いいですね。我慢した甲斐ありましたね。まあ、スタミナいくと結構技術もらえますけど、もう気にしなくていいでしょう。でこれ結構出てるんじゃない。999踏んだよ。さあ何点出ている。8000台はすごいな。8000台バンプ以来だなマジで。セクヨン終わったのかなみたいな。あーダンジョンと2011、いいですね。結構そのルシファーを抜いても精神は足りるかなとか思ったりするんですけど、代わりになるやつがいないですね僕のデッキには。やっぱ変化球を追い求めていくと、変化球ボーナスをの基礎ですね、持ってるキャラクターを並べた方がやっぱ効率いいなと思っていて、そのバンプ高校の時もそれを見返しても、やっぱりその技術とか精神ではなくてキャラいなかったんで、その時割とこう変化球ボーナスがいるやつで技術と精神足らないなみたいなことを繰り返していて、ただ総編自体はすごい伸びてるんですよ。なんでまあそういった意味でもこう安定感は出るんですけど、違うデッキを組んでみるのもありかなと思いながらも、ルシファーは50なんでやっぱり、まあ、150つくんでやる気効果がここはちょっと外せないかなと。うん、まあどんなんがいいんでしょうね。あとなんか前後の関係を考えないんだったら阿久津入れたりとか、本当にこうアバタとかも候補になるかなり得るかもしれませんね。ちょっとなんか今は試案中なところもあります。で完全になんか終わったんだが、時代が終わったんだが、こっからきついぞ。こっからの勝負はきついですね。なかなか猫言っときます。そろそろサンダーボルトもらわないと全然足らないので、サンダーボルトきついぞ。もらんとダブルタック効率アップさせましょう。うん、
いやー、帝王実業強いっすね。このシートもちょっと笑えないぐらい強さはありますね。ただこうガチの育成をするときはこういう一つ一つのシートを越したりとか、あとは、金徳ですね、金徳関係をこうクリアしていく必要があるので、その辺が難しいですよね。あとはまあ、吸収自体を何個覚えるかとか、そういうところもあると思います。なんか本当にいろんなピッチャーに関しては可能性あると思うので、その辺を遊びながら、これで遊びながら見ていきたいですよね。 OKOK ダブルでも十分強いね。スラコツをもらいたいんだが、低めと脱散重いけどな。もういいでしょう。もうセーブできるポイントを考えるとね。ああ、精神いいですね。迷うことなく精神。うん。シングル87ってやっぱヤクルマンの強さってかなりここにありますよね。タックがとにかく強い。雷かな。なんかいいのください。はい。歩きを下げられた。そして上がっていった。うん、まあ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 、シート越せますからね。うん、コントロール上げれないな、これ。ハーモニーボーナー。ありがたく幸せです。踏んでいくしかないんですよね、こういう細々したやつ。で、ある程度大きいのが来たら黒金にチェンジするのもありかなっていう話ですね。さあ、さくりましょう。300かかるからね、1上げるのに。おかしな値だ。あとはそうだな、来ないな、サンダーボルト。あれ来ないと5球種目はもうほぼ不可能っすね。さあ、しっかりやっていきましょう。で、セクサンで8000出てるんですけど、まあ、これくらいの出来だとちょっと盆栽ではたとえサンダーボルト来たとしても全球種マックスは見込めないですね。なんかその技術ボナとか精神ボナとか、こう使い勝手がいいキャラが増えた反動で、例えばその2タック3タック、まあ4タックもそうなんですけど、一部こう変化球の経験点自体がこう大きく、ものすごく大きく跳ねなくなったので、変化の基礎ボナ持ってないんでね、友沢とかね。なんでその分こう技術と精神は過剰するから、こう無駄なく変化ポイントは使えるんだけども、その肝心要の変化球が伸びてこないっていうジレンマはありますね。ただこれいたちごっこになるのと、結局その安定して変化球ポイントを使うことを考えると、まああった方がいいかなとは思いますね。ちょっと難しいところではあります。そしてものすごいほど打たれるんだ。やっぱコントロールの関係ですね。25しかないんで、ね、コントロール初期値。さあ、デブ君を抑えに行きましょう。なんといってもオールエースだからいけるでしょ。うん、 OK ですね。さあ、次行きましょう。順調順調。これタック一発絡めばもう即1万2000台ぐらいは見えますからね。あと何個来るか、何回来るか、まあこの辺を注目したい。さあ、あと2周だが来るんだろうか。猫にした方がいいかな。タックの効率は帝王がいいんだけどね。猫にしていきます。サンダーボルト狙いですね。
はい、ということでサンダーボルトダメでしたと。で本当にこう友沢と葵ちゃんを入れてるので、なかなかこの後上の重さは猫をところどころでこう踏んでいかないと厳しいなという印象はありますね。お待たせ、甲子園まで。そしてこの精神のダダ余りようよ。ノーアウトランナー一塁二塁という場面で金原。第2球高速シンカーはストライク。これで追い込みました。さあ金原なんとかしましょう。ストライク、見逃し三振。岩波、バッターはピッチャー木場。第9球初球空振り。すげえブンブン振ってくる、打たれそう。第2球ボール、カウントワンボールワンストライク。第3球をインロー空振り。タイミング合いません。本当にこう盆栽で相当変化球、まあ、安定し伸ばせるので強いっすね。決まったストライク、キレのある変化球。強いというか、まあ、楽しみの方が表現正しいかな。やっててすごい楽しいっすね。投げました、空振り三振、バッターアウト。最後はキレのある。でセンスでも何回かは挑戦しているんですが、こうやっぱり難しい時は難しいですし、大ハマりするときはもう大ハミャって言ってしまったね。てか噛みだね。OKOK。噛んだときの真似をするのが難しい。噛みよだね。難しい。はい、行きましょう。点取ってくれましたね、味方が。なんとか、勝ちたいです。ちょっとやっぱコントロールがなかなか厳しいので、本当にピンチ作られますね。おお、やばい、これはやばいぞ。これはちょっと集中したいぞ。第2球空振り、これで追い込みました。第3球を三振、赤坂全くタイミング。なんとかゼロでいきたいですね。バッターは8番勝谷。第1球アウトコース低めストライク、まずは決めてきました。第2球インローで送ってストライク、これで追い込みました。投げました。あ、やべえ、真ん中入った。これいやー、フェア。追いつかれました。1対1。左バッターボックスは9番ノロ。第1球見送ってストライク、まず集中しろ集中しろ。第2球打った、ピッチャー返し取れねえ友沢ここまで2安打の若林。負けるかもなこれ。初球はストライク。第2球打ちました、ライト前進。よーっとー終わった。第9、初球空振り。タイミング豪快なエラー食らいますね。そらきついな。第3球を見逃し三振。3球三振、ズバッと決まった。草野球やられたな。多分5回ぐらいで出したら落とされる、下ろされるかもな。決まったストライク。投球は3球目。遊び球なし。ちょ、本当なんとかしてくんない。あー、マジかー、8500消えた。はい、ネモさんのテンションはだだ下がりですが、でもまあこれは公開しようかな、さすがに。38500だもん。これは見応えある、まあ、あったんじゃないのかな、途中負けとはいえ。意味がわからん、もう意味がわからん、波動負けで15500出てますね。もう意味がわからん、こんぐらいのレベルになると。そしてこの精神の余り具合よ。何に使えばいいんだろう。あー、ピンチと打たれってマックス取れるんじゃないかな、コツ取ってなかったとしても。何に使えばいいのこれ。あー、根性ね、尻上がりね。あー、いけますね。あと緊急登板とかいけるべ。バント封じ、逆境。そうですね、代打。あー、
反動で曲げる。で、呼吸に振って。スタミナ上げてないか。はい。はい。波動負けでした。いやー、これは悔しいの。ということで、おそらくまた近いうちにリベンジ会をやっていこうかなと思います。なので、すごく可能性のある高校かなと思いますね。すっごく楽しいやってて。ぜひぜひ皆さんも変化球を固めて遊んでみられてはいかがでしょうか。今回の動画は以上となります。もしよろしければ皆さんから見て、動画の右下に僕のアイコンと YouTube マークの方ですね、押していただけますとチャンネル登録いただけます。また Twitter のアカウント名をコメント欄に書いておきますので、そちらもフォローいただければ嬉しいです。また次の動画でお会いいたしましょう。リベンジ必ずやります。